ですね。今日は何をしましょう。位置の特定はもう終わったよ。もうすぐミステルが橋をそっちに繋いでくれる。彼女の体の状況を考えると今回の道は長時間維持できないので急いで通過してほしいなのです。わかった。また来たわね。あの怪物たちが橋の接続点に近づかないようにしてください。現状ではミステルの体はその攻撃に耐えられませんから。まだ聞こえてるわよ。17号衝撃を緩和する時間を数分ほどくれれば大丈夫よ。タイミングさえ見極めたら二人は簡単に来られるはずだから。ふん、そんなの楽勝だけど。するつもり？あのサエたちは国務に封じられるんじゃないの？それでもすぐにそうなるってことはないわ。どうせ持っていくことなんてできないし、十分に役に立って時間稼ぎをしてもらいましょう。私を頼るんですね。別に私は構わないけど、戦いながらサエを操るのは大変なんじゃないの？あなたは自分の心配だけをすればいいのよ。弱すぎ。あなた逃げられないわよ。ねえ、道作りはまだ終わってないの？もう何分過ぎてると思ってる？あと1分くらい必要です。準備しておいてください。まあそのくらいなら。四季のリツシャ、あなたは石博士を連れて先に行って、サエイにしんがりを務めてもらうわ。は？半人前だけど一応私は賢者よ。そもそもこの橋はあなたのために作ったものでしょ。あの怪物たちはあなたについていくのが好きみたいだし、誰かが奴らを止めないとどうやって橋を渡るつもり？チッ、はいはい、わかった。今は遠慮してる場合じゃないし。気をつけてください。空間の橋がもうすぐ完成します。カウントダウン3、2、1、今です。向こうが見えたよ、ゼーレ。話はいいから急いで。ええ、全てが順調です。次は。そうね。ゼーレ、急いでください。
合ってよかった。ゼール、どうして？ミステルが作った道は長時間維持できないから、保険のために彼女が命綱を作ってくれてたの。何？私ってそんなに信用ないの？よかったわね。これじゃあ向こうに着いてもあの女をぶん殴れないわ。でもどうしてもミスがないように、みんなが無事に戻ってこられるようにしたかったの。そうだとしても危ないでしょ。いきなり漁師の海に飛ぶなんて、もう一度沈むつもり？今回は私も一緒にいられないかもしれないのに。でもゼールだって同じ行動したよね。お互い様じゃないかな。まったく本当にバカね。本当にびっくりしたよ。振り向いたらいなくなるところだったんだから。私がしんがりを務めてたらそんなこともなかったのに。本当に強がりなんだから。別に私が橋を切断したわけじゃないでしょ。あなたがしんがりを務めても同じようにゼーレに拾ってもらうだけよ。それでさっきのはまた社の仕業ですか？そうだと思うわ。少なくとも体感的にそう変わらなかったもの。わかりました。このままだとあなたは社専用センサーになってしまうかもしれませんね。橋を作ることだけでも困難だと知りながら追加の建築素材まで分けるとは、あなたのチャレンジ精神には感心してしまいます。結果オーライなんだからいいじゃない。とにかく皆さんは無事ですし、セントソルトスノーも一時的に安全なのです。ですが先ほどの出来事で社はいつでも介入できると確信できたなのです。現状を分析し次の行動計画にすぐ着手するべきだと思いなのです。はい、今のところ社は非常に慎重で手を出すことは滅多にありません。ですが社が2回だけ手を出したのはどちらも私たちが作った道を断ち切る時でした。その視点で考えると私たちの中で最も発言権があるのはミステル。そうよね。あら、どうやらキラの中で私に対する評価が少し変わったようね。事実に基づいて話を進めただけよ。どう？何か手がかりはない？
手がかりというより感想の方が近いかしら。しゃ、奴が初めて手を出した時、道を断ち切っただけでなく、そこにいたビタも消した。それで私は察したの。もしかしたらシャはそのやり方に気づいてほしくないのかもしれないって。だからビタの犠牲を無駄にしないために、道をもう一度作った時にわざとあることをしたのよ。シャが干渉した瞬間を捉えて、人に知られたくない一面を暴こうと思ってね。それで結局何をしたの？道が2回目に壊された時、あることを確認できたのよ。シャは単純なエネルギーの操作で私たちに干渉した。出どころがわからない以外、特に謎に包まれたところはないわ。エネルギーと直接関係がある権能なのですか？わかりました。先ほどセントソルトスノーであった停電と通信障害もそういう攻撃の一部でしょう。それは二次事故じゃなかったの？私もそう考えていました。何しろそんな微視的な操作をシャがわざと行うなんて考えられませんでしたから。でもよく考えると、私は事の本質を見逃してしまっていたようです。はい？本質って？私とミステルがこの世界に来たばかりの頃、セントソルトスノーには電力や通信環境がありませんでした。今の電力システムは私が作りました。その中で効率を最大化するために、通常のものとは違う発電とエネルギー貯蓄技術のシステムを採用したんです。この世界にのみ存在する冥国の言葉という古代の力を借りて、発電機や送電配電線路、そして電池のコストを圧縮しました。今思うとそれも世界の基本的な法則と関係があるのかもしれません。待って、つまりさっきの停電って霊落の星の晴眼抽出みたいな？まさか社が何らかの形でこの世界に影響を与えようとした時、冥国の言葉は炭鉱のカナリアのように一番最初にそういう干渉に反応したから停電が引き起こされたなのですか？でもそうなると、冥国の言葉にあったおかしな動きを調べれば、社が世界に侵入した痕跡が見つかるかもしれないってことでしょうか？霊落の星の歴史を考えるとあまり楽観視はできないわね。確かにそれで社の正体を発見できるかもしれないけど、チャット博士たちのように何の収穫も得られないかもしれない。そうよね、キラ？ええ、でもそれならなおさら動き出すべきじゃないかしら。はい、雑談はここまでにして、早速電力システムを調べてみてはいかがなのです？もちろんです、問題ありません。そうでしたか。何か発見はあったの？何かを発見したというより、これから何かを発見するかもしれません。実験をするので落ち着いて待っていてください。すぐに調査結果が出ることはないみたい。他の人たちとお話ししてみようかな。プロメテウスさんはすごく忙しそう。
博士はこの世界の中にいるの？それとも外にいるの？いい質問なのです、ゼーレさん。見ての通り、今まで私は月の岩を媒介にして一緒に行動してきたなのです。私の本体、もっと正確に言うと、私が思考可能なエネルギーとしての主な部分はここから離れた場所にあるなのです。例えるなら、私は離れた場所にいる爆弾処理専門家で、あなたたちはハサミを手にした作業員なのです。二つのよその世界のために、あなたたちは命を懸けて行動しなければならないなのです。それも仕方のないことでしょ？それとも何か逃げ道があるとでも？そう言われてみると、理論上確かに逃げ道が一つ存在しているなのです。どういう意味？もし社が本当に終焉の眉と匹敵する存在なら、ここにいる私たちだけではなく、こういう世界も長期戦の準備をしておくべきなのです。価値のない犠牲に意味はないなのです。もし本当に止められない事態なのでしたら、少なくとも抵抗の火種を残すべきなのです。分かってます。高等の賢者の後継者としてできるだけ2つの世界を守りたいと思ってますが、最悪の事態に備えて博士の考えに同意します。ただミステルに新しい道を構築してもらうことは難しい上に、社も私たちを止める手段を把握しつつあります。こういう状況の中で博士の言う逃げ道とは何ですか？ちぐれキラさんなのです。今話したようにあくまで理論上なのですが。あまりいいことじゃないんだけどね。お菓子の家を出た時に、万が一に備えてシュガーズ一族の秘宝、外の鍵、砂糖の鍵を持ち出したの。実を言うと、世界の泡の外に放り投げられた時に元の道をたどって戻れたのもそのおかげだった。外の鍵？神の鍵に似たもう一つの武器だと思って。その能力は空の律者の剣能と似てるの。だから空間を操ることもできる。例えばこの世界の一部を梱包したり、外の世界とつながる他のルートを探したりとか。大規模なことはできないけどね。でも外の鍵にもそれなりのメリットがあるわ。例えば精魂空間とつなげられない次元を操作するとか。とにかく道を開拓する責任を私が背負う可能性がある以上。アイドルとしてファンをがっかりさせないようにベストを尽くすしかないでしょう。キラ先輩、お願いします。ええ、機会があったら。だけどね、楽しみにしてて。おかしいな、本当にあり得るの？私は意識の律者だよ。さすがにこんなことで。何があったんですか？一目見ればわかるでしょ。ますます薄くなってるのよ。あなたね、どういうこと？あなたどうしてまた生きてるみたいになったの？使い方がわからないなら使わなくていいから。その見えないかもしれませんが、今体は私の方にはありません。どういう意味？セントソルトスノーに戻れましたが、まだいつもみたいに同じ体に存在することができなくて。交代？よくわかりませんが、交代するたびに私たちは薄くなる影響を消せるんです。
から悪いことばかりではありません。まあいいや、ますますこの世界の規則がわからなくなってきた。あ、もしフカさんもこっちにいたら、もしかして。はいはい、もうその辺にして。別にあの僕年人の体は好きじゃない。雨の日に関節が痛まないかどうかわからないし、それに私は律者だよ。あなたたちとは状況が違う。でもそんなことができるなんて、さすがにあのミステルと同じような性根人間ってわけじゃないよね。一体どうやって交代して体を離れて単独行動ができるの？何？偉大なる四季の律者様は自分のキャラがどんどん薄くなってるとでも思ってるの？キャラが薄いのはそっちでしょ。複数の人格が一つの体を共有してる例はいろいろあるじゃない。でも私の考えが間違ってたとしたら、今のあなたたちは実体だったりしないよね。させないわ。へえ、意外と過保護。はいはい、勝手にイチャイチャしてて。知りたいことはもう分かったし、細かいことなんて別に興味ないよ。あ、プロメテウスさん、もう成功したのかな。そろそろです。効果があるか見てみましょう。こんにちは、セントソルトスの住民、何か手伝えることはありますか？何を入力したなのです。今回の停電はハードウェアの故障によるものではなかったなのですか？二人とも馴染みのあるものです。もちろんソースコードを暗証することはできないと思いますが、あの機構に虚数繰り込み群に関する処理モジュールを入れ、外部の力による干渉を遮断しようと試みました。その結果は成功です。少なくとも今は。虚数繰り込み群？いわゆる崩壊の意思なのですか？その通りです。そしてこの成功はあなたが口にしたある仮説の検証にもなりました。方法はともかく、世界を丸ごと破壊できる爆弾を作る、あるいは真新しい世界の泡を作る、どちらこれほどのエネルギー量となると、羽化を経た律者が個体として放てる最大出力をはるかに上回っているなのです。それに複数の世界の泡でそんな大業を成し遂げられる、そんな神業ともいえることを実行可能な存在といえば、終焉の眉でしょ。当時それは検証しようがない推測でした。類推とはいえ、常識的に考えて漁師の海の異例であるシャは終焉の眉とは何の関係もないはずです。ですが今の実験により、シャもしくはシャが持つ権能の稼働原理が終焉の眉と完全に一致していることが分かりました。何しろ私は終焉の眉に対するやり方で対応しましたから、その点は特に注目すべきです。だからあなたは終焉の眉を制限するための費用を負う蛾のコードで
この世界に対する社の干渉を解除したの？解除には程遠いですね。所詮私にできるのはこの停電を一時的に抑えることくらいです。ですが今私が注目すべきと話したように、社が有する権能は終焉の眉の権能と同じ原理を持っているのです。社がずっと終焉の眉の真似をしているのかもしれませんし、ただの偶然かもしれませんが、とにかくそのおかげで私たちは適したプランを考えることができます。今みたいに。ねえちょっと待って、いろいろ分析してるんだけど、私たちが薄くなるのは一体どういうことなの？それはまだわかりません。落ち着いてください、四季の律者。社の基本的な性質が終焉の眉と似ていると分かった以上、世界を融合させようとしている奴の行為に対してきちんとした方向性のある観測と調査ができるようになりました。あとはセントソルトスノーの境界に行きましょう。すでに融合が発生している雪上区域では興味深い発見がたくさんあるはずです。何か手伝えることはありますか？そうですね、今の状況から考えておそらくないと思います。調査の性質を考えるとシュレーディンガー博士が同行してくれれば十分だと思います。他の人はセントソルトスノーに残って住人たちをなだめたり秩序を維持したりしてください。秩序の維持は確かに大事な仕事だけど、社に関する調査任務に私も入れて。一応私はあなたの保護者みたいなものだし、現状二人にはボディーガードが必要でしょ。保護者、それって保護が必要なものということですか？あら、それが反抗心ってやつかしら。あなたたちのプライベートに興味はないんだけど、ミステル、あなたは今日だけでも社からの攻撃を2度も受けてるのよね。そういう状況でボディーガードが務まるのかしら。あら、じゃあキラはどうすればいいと思うの？目的地は違うけど、私も外の鍵のテストをしておきたいのよ。だからボディーガードの仕事は私が兼任するわね。それがいいと思います。そういえば少し来てもらえますか、四季の律者。二人きりで話したいことがあるんです。はあ、メイ博士みたいな話し方はやめて。何がしたいの？安心してください、ボディーガードになってもらうわけじゃありませんから。社の性質について初歩的な判断ができている以上、あなた。話によるとセントソルトスノーの秩序はまだ彼らの支配下にあるんだって。結局のところ力に慣れてないのは私たちだけだね。構わないわ、ここがどんな風になってもそもそも私たちとは関係ないでしょ。むしろ暇の方がいいと思うんだけど。でも私たちがこういう状況になったのもここと関係があるよね。別にそれが悪いことだとは思ってないけど。は？本気？私も今気づいたんだけど、今までと違って今の私たちには二人分の力がある。あ、別に昔は違うって言いたいわけじゃなくて。分かってるわ、どういうことか分からないけど、定期的に体に戻ってチャージしなければならない以外、確かに私たちは一時的に違う個体になったわね。あ、そうい
言いたかったの。でも一時的にってこういうことを考えてる場合じゃないけど、私たちにとってここに来たのはいいことなんじゃないかな。そのここを離れた後もこうしていられる方法はないのかなって。どうしてそんなことを聞くの、ゼレ。なんでもないわ。続けて。うん。たまに思うんだ。他の人と比べてゼレは半分というか半分以下の時間しか持ってないでしょ。それってあまりにも不公平なんじゃないかなって。あなたは私、私はあなた、私たちはどっちもゼーレ。確かにそうだけど、でももしチャンスがあるとしたら、ゼーレも独立した個体として生きてみたいと思わないの？そうした方がいいと思ってる？私は、わからないの。だって、ゼーレはいつも自分のことよりも私のためにいろいろと考えてるから、そんなチャンスがあったとしても、私のことを放っておけないって言って、わざと諦めるかもしれない。でも、ゼーレがもっと独立した完全な人間になりたいなら、自分のためにもっと考えてほしいとも思ってる。それに私たちの間の何かが変わることはないもん。そんなことないわ。それに本当に別れてしまったら私たちがどうなるかなんて誰も知らないでしょ。もしかしたらどちらかが消えなければならない可能性もあるわよ。そういう子供騙しなおとぎ話は、そんな展開が大好きだもの。でも、そうだとしても、ううん、きっとそうはならないと思う。ゼーレの言う通りだね。今から将来のことを考えるなんて、まだ早すぎる。少し戻ってもいいかな。あら、もう違和感があるの？そういうわけじゃないけど、その一つ忘れたことがあって。別に面倒なことじゃないし、おいで。それで、何を忘れたの？これだよ。こんなの、わざと交代する必要なんてあったの？さっきだって。うん、私もさっき気づいたの。あなたの手を握れるんだもの。私たちが二人になったとしても、別に悪くないわね。